どうもシュートです。さあ今回もeフットボールアプリの動画を撮っていきますけれども、今回は使用感最強ゴールキーパーランキングの動画の方を撮っていこうかなと思います。まあ今メンテ期間中でちょっとアプリの方が触れないので、まあこのランキングを見てね、少しでも楽しんでいただけたら幸いかなと思います。で、評価はいつも通りこんな感じとなっておりまして、あくまでゲーム内での評価ですし、僕の独断と偏見で決めておりますので、そこら辺はご理解ください。ではランキングに入る前に、いつも通りねゴールキーパーに求める能力値であったりその他もろもろを話していこうと思いますけど、まず今作はね身長低くても戦えるとは言ってましたけど、やっぱある程度高い方が強いかなって個人的には思いますね。まあ1人2人ぐらい例外はいますけど、基本的には身長193センチ以上ぐらいあるキーパーはやっぱ止めるなっていう感じはするんで、まあ身長193センチ以上あった方が、まあ、個人的にはいいかなとは思ってますね。でまああとゴールキーパー能力に関しては5項目ありますけど、まあ個人的に今作この数値が高かったらもう理不尽なセーブしてくれるなっていうのはディフレクティングですかね、まあ、セービングの範囲が広くなる数値なんですけど、これが高ければ高いほど結構ボール触るなっていうイメージはありますね。でまあその次にコラプシング、クリアリング、 GK センサーあたりが2番目ぐらいに横並びで全部必要かなと思って、キャッチングは正直必要ないかな、まあ、個人的にはだいたいこんな感じかなと思ってます。それではまあ10位から見ていきましょう。ではまあ今回はちょっとイーフトハブで能力値見ていこうかなと思いますけれども、まず10位はですねこちらのアリソンですね。まあ、身長191センチで攻撃的ゴールキーパーということで、まあ、ゴールキーパー能力見てもらったら分かる通り全部平均的にめちゃくちゃ高いんですよね。まあ、総合値も94いくということで、まあ、相当ゴールキーパーの中では高い方なのかなと思いますし、まあ、正直使ってる人はねあんまり見ないんですけど、やっぱたまにリバプールスカットとか、まあ、それこそガチスカで使ってる人いるんですけど、めちゃくちゃ止めてきて、まあ、身長191センチとちょっとだけ低めではありますけど、まあそんな低くもないし、まあ、最低限使えるラインでもありますし、これが TS100 時になるとだいたいこんな感じの能力と相当高いですね。まあ、やっぱ GK センスあればあるほどねボールへの反応っていうのは速くなりますし、まあ、その他の能力もすごい優秀なんで、まあ、10位にはしてますけど結構使うのは全然ありかなと個人的には思いますね。はい、では次第9位ですね、オリバーカーンということで、身長188センチ守備的ゴールキーパーの選手なんですけれども、まあこの選手に関しても、まあ、自分では持ってないんで使用感はちょっと分かんないんですけど、まあ相手にいるとかなり止めてくるなっていう印象はありますね。ただまあ身長低い分ちょっと入りやすいシュートもあるし、まあなんか全員が好きかって言われたらそうでもなさそうなキーパーかなとも思いますね。まあこの能力が TS100 時になると大体こんな感じで、総合値もまあ99はいくのかな。まあ僕が持ってたとしてもわざわざ使わないかなって感じで、まあさっきのアリソンもコンディションの波普通っていうところが痛いし、カーンに関してはちょっと能力が個人的には好きじゃない能力してるかなと思うんで、なんかよし使おうってならないんですよね。やっぱ身長もちょっと低いのは痛いかな。まあカーンも9位ぐらいがいいんじゃないかなと思って今回は9位にしました。はい、じゃあ次8位ですね、カシージャスということで、身長185センチ攻撃的ゴールキーパーの選手なんですけれども、まあこの選手はちょっと身長がどうしても気になったんで使わなくはなりましたけど、使ってて結構良さそうな感じはしてましたね。まあこの育て方だとゴールキーパー能力全て TS100 時には90超えますし、ジャンプとかも相当高い感じで、まあ思ってたよりかは結構セーブしてくれるなって感じはしたんですけど、なんか身長が低い分なんかハイボールの処理が微妙というか、ハイボールっていうか相手のヘディングをボールが届かないみたいなのがたまにあったんで、それがどうしてもねもう無理かなと思って使わなくなっちゃったんですよね。まあ TS100 時にはだいたいこんな感じの能力と相当強いのは強いんですけど、まあ何でも平均的に止めてくれる選手の方が印象もいいかなと思って、まあ今回は8位にしました。はい、じゃあ次7位ですね、マヌエル・ノイアー選手ということで、身長193センチの攻撃的ゴールキーパーなんですけれども、まあアリソンの10位のアリソンと比べるとちょっと能力ね見劣りする感じもしますけど、なんかやっぱ安定感があるんすよねノイアーって。まあ能力の構成的にも個人的にはゴールキーパーの中で結構好きな感じですし、スキルに関してもキャプテンシーであったり PK ストップ、あとはテイダンドパントキックも持ってるんで、まあ相当いい感じかなと。まあこれが TS100 時になったら大体こんな感じの能力で、ディフレクティングが90乗ったりするのはいいですね。まあコンディションの波が小さいなんで C の時でもね好きだったら安定して使えるかなと思いますし、まあ割と使ってる人も多いかなっていう印象があるので、まあ今回は7位にしましたね。はい、じゃあ次6位ですね、これは意外かもしれないですけど、ダビド・デヘア選手ということで、身長193センチ攻撃的ゴールキーパーなんですけれども、まあさっきの10位のアリソンと同じでコンディションの波普通っていうところはねちょっと痛いんで B 以上しか使えないかなっていうのはありますけど、アリソンよりも2センチ高いんで、まあ身長193センチって本当に最低限いい感じの身長だと思ってますし、能力値がねめちゃくちゃいいんですよね。
まあ低弾道パントキックとかゴールキーパーロングスローもしっかり持ってるし、これが TS100 時になったら大体こんな感じの能力で、まあ、キャッチングは結構低いですけど、ゴールキーパーセンスクリアリングも90手前まで行くし、ディフレクティングなんて92位まで行っちゃうと。この前週刊 FP が出てた週にライブアップで A だったんで、まあ週刊も当てたんですけど、このユナイテッドパックのデヘア使っててめちゃくちゃセーブしてくれたんですよね。1試合ね、確かめちゃくちゃセーブしてくれて、確か4セーブぐらいした試合もあったんですよね。で、相手にデヘアいた時もほんと5セーブ6セーブいかれた試合があって、デヘアってこんな強いんやってその時に改めて考えさせられましたね。まあ通常だったら多分こんなに強くはならないと思いますけど、パックであったり週刊 FP のデヘア持ってる方はぜひ一度使ってみてほしいですね。個人的にはね、能力自分の好きに育てられるパックが一番最強かなと思うんで、このデヘア作ってみてほしいなと。マジでめちゃくちゃ止めてくれます。はい、じゃあ次5位ですね。この選手超例外選手なんですが、ヤン・オブラク選手ということで、身長188センチの守備的ゴールキーパーなんですけど、まあ能力的にはキャッチングがズバ抜けて高かったり、まあ他は平均的に高いんですけど、あんま目立つところってないじゃないですか。ただなんかめちゃくちゃ強いんですよね。まあこれアップデ後の2023のオブラクなんで、2022のオブラクは確かどっかが1高かったんですけど、まあ1なんでそんな変わんないとは思います。ただまあ使用感がめちゃくちゃ良くて、まあ最近は僕使ってないですけど、やっぱまだオブラク使ってる人いっぱいいますし、めっちゃ止めるんすよね。まあ低弾道パントキック持ってないところはちょっと痛いですけど、これが TS100 時になったら大体こんな感じの能力と。まあ相手にオブラク見かけたら要注意かなと。まあ自分で使うのも全然ありだとは思いますけど、個人的にはちょっと身長が今は不安なんであんまり使えてないですが、まあおすすめできるぐらい強いとは正直思いますね。もうめちゃくちゃ止めてくれます。この選手は本当に身長低いけど例外ですね。はい、では次4位ですね。ジーダ選手ということで、身長195センチの攻撃的ゴールキーパーなんですけど、まあこの選手エピック選手なんで、ライブアップで B 固定で使えますし、身長もめちゃくちゃ高くてコンディションの波は普通と。まあキャッチングだけちょっと低いですけど、僕はキャッチングそんな求めてないし、まあこれが TS100 時になったら大体こんな感じの能力と。個人的にはね、ジーダ使うまであんまり攻撃的ゴールキーパー好きじゃなかったんですけど、ジーダ使ってから攻撃的もいいなと思って、デヘアとかドンナルマとかも使い始めたんで、まあちょっと攻撃的の印象をガラッと変えてくれたキーパーでもありますね。まあ身長高いんでめちゃくちゃセービング力もあるし、まあ低弾道パントキック持ってたり、ゴールキーパーロングスローも持ってるんで、まあ安心して使えるかなと。やっぱライブアップで B 固定なんで、ずっと毎週使えるっていうところがいいですね。安定感のあるセービングをずっとしてくれるんで、まあなんかジーダちょっと微妙やな、もう外そうっていうのが正直ないんすよね。そこがめちゃくちゃいいポイントだと思います。まあ次復刻とかできたらね、めちゃくちゃいいゴールキーパーだと思うんで、まあ狙ってみるのは全然ありかなと思います。はい、ではいよいよ3位ですね。クルトワ選手ということで、身長199センチの守備的ゴールキーパーと。まあ今回紹介する選手の中では身長一番高いゴールキーパーとなってますね。まあ能力的にもめちゃくちゃいい感じはしますね。まあコラプシングとかちょっと低いですけれども、まあ至近距離でも全然止めてくれるなってイメージもありますし、まあディフレクティングとクリアリングが結構高いんで、セービング範囲も高くて弾くところもいいと。だからこぼれ球も決められにくいかなって印象はあります。まあ TS100 時になったら大体こんな感じの能力で、まあ低弾道パントキックを持ってないっていうところはね、唯一痛いところなんですけど、まあ今世界でナンバーワンのゴールキーパーと言っても過言ではないですし、リフト内でも現役最強のゴールキーパーかなってぐらいめちゃくちゃ強いんで、コンディションの波も小さいなんで、まあ C 以上の周は全然使えるかなと思います。はい、じゃあ次2位ですね。ジャンルイジ・ドンナルンマ選手ということで、身長196センチの攻撃的ゴールキーパーですね。この選手ね、本当にちょっと今チートかなと。まあさっきデヘアで相手にいてね、5セーブぐらいされてめちゃくちゃ嫌やったみたいな話もしたんですけど、ドンナルンマに関してはね、1回6、7セーブぐらいされました。シュート20本ぐらい打って結果2点ぐらい、そんな試合があったんで、自分でも使ってみたら相当やっぱ強かったっすね。まあこの育て方だとコラプシングとディフレクティングがズバ抜けて高くなるんで、まあ相当セービング力も上がってきますし、クリアリングも高いんで弾くところもいいと。まあゴールキーパーセンスちょっとだけ低いですけど、個人的にはそんな使ってて悪い印象は受けませんでしたし、これが TS100 時になると大体こんな感じと。まあ相当高いですね。まあ攻撃的版シュマイケルみたいな感じの能力はしてるかな。コラプシングもディフレクティングも高いんでね、ちょっとこのイタリアナショナルセレクションのドンナルンマはチートすぎるかなと。コンディションの波も小さいなんで、ライブアップで C 以上だったら全然使えますし、まあぜひ獲得して使ってみてほしいなと思いますね。本当にちょっと止めすぎよ。はい、ではラスト1位ですね。レジェンダリーピーター・シュマイケルということで、身長193センチの守備的ゴールキーパーですね。まあ以前も確かゴールキーパーランキングシュマイケル1位にしましたけど、ここはやっぱね、なかなか変わらない。最近やっぱジーダとかドンナルンマとか、あとはデヘアとかも登場してたんで、いろんなゴールキーパー使ってましたけど、結局
シュマイケルが一番理不尽なセーブするんすよね。それはやっぱコラプシングとディフレクティングがこれだけ高いおかげなのかな。まあ、あとゴールキーパーセンスもそこそこ高いんで反応速度もいいかもしれませんし、近い距離でヘディングとか打たれてもめっちゃセービングしてくれるし、なんかクルトワみたいな安定感もしっかり持ってて、うわそのセーブもしてくれるみたいな、たまにカシージャスが起こすセーブ、それもやってくれるんで、もう最強なんですよね普通に考えて。まあ、TS100 時になったらだいたいこんな感じの能力になって、まあ、キャッチングとクリアリングは若干低めではありますけど、まあ、他3つがめちゃくちゃ高いですね。まあ、今の現環境的に勝手に飛び出してくれる攻撃的ゴールキーパーが好きだったらどんなルンマ使えばいいと思うし、もう飛び出しの操作は自分でやるからセービングに徹してほしい。もうそういう考えの方は絶対にこのシュマイケルを使った方がいいですね。まあ、もしかしたらね今後エピックのシュマイケル登場したらもっと強くなって登場してくるかもしれませんし、まあ、もしかしたらレジェンダリーの方が強いかもしれないですけど、まあ、それは出てみないと分かんないですね。とりあえず現環境個人的にはやっぱ今でも最強かなと、レジェンダリーでも最強かなと思うんで、シュマイケル持ってたら結局シュマイケルにみんな変えていってるんじゃないかなって個人的には思います。はい、それでは今回ここでゴールキーパーの使用感ランキングの動画の方終わっていこうと思いますが、いかがでしたでしょうか。まあ、どのポジションもそうなんですけど、結局ね意見が分かれると思いますし、ゴールキーパーなんて特にね身長こだわるかこだわらないかとか、守備的にするか攻撃的にするか問題みたいなね、いろいろやっぱ問題があるんで、マジで人を選ぶと思いますけど、個人的にはだいたいこんな感じのランキングかなと。まあ、他にも強いゴールキーパーがいたらぜひねコメント欄で教えていただけたら僕の参考にもなるし、他の視聴者の参考にもなると思うんで、ぜひ書いていただければいいかなと思います。それでは今回ここで動画の方終わっていきます。チャンネル登録高評価ぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。